でもあれじゃない、ドライに限らずだけどさ、コクコクなっちゃうお客さん。はいはいはい。まあコクコクぐらいだって許すわ。もう完全になってる状態で前髪とか別リキッドでコクコク代欲しくない？コクコクだったらまだいいですけどね。真下向くモード入っちゃって、うん、そういう時のドライどうしてますか？体をこうね、お客さんにこう入れてやることになるよね。こうなる。そうそうそうぐらいですかね。終わった。寝起きの3人を見て何も思うくないよね。